そうだろ。アジ、アジだ、アジ。おおおいゆかこのダブダブじゃないですか。一回やってるわ、さんが。チャラかったよ、さっき駐車場に歩いてるの。ひとたび肩なんてバチンってぶつかしちゃった時にはね、もう反骨なんていうか、あんだけ日頃から摂取してる。臭い。うわぁ、変わらないわ。飲みます？豚骨フラペチーノ。ドイキチ。おぉ、うめぇ、すげぇ。マッサンは横。釣れあればワロシ。釣れあればワロシ。ワロシさ、早いな。ワロシ、うめぇ。よろしいじゃん。暑かった。さあ、今からみんなの食欲がなくなってますが、ご飯を食べます。その後、4人へのお土産を作ります。あの、暑さでっていうことで変なの作んないようにお願いします。もうすでに手元が狂いそう。ソーラさんとか火好きだからね。火好き。語弊があるね。気づいた、俺のこの T シャツの文字、赤髪カラーっぽいような色っていうの。カラフルだなと。この T シャツ、その背中がね、背中すごくない？汗がすごいですけど。汗がすごい。背中のオールスターの主張が激しくて、だから上着着てる。お腹すいた。これ片方しか焼けないんじゃないかな。腕時計焼けは恥ずかしいな。ラーメン楽しみ。本場の、本場のラーメン。豚骨だよ。俺豚骨最近ハマってるから。来た来た。おー、なんか。それじゃあうまいこと映して。ここ一徹さん。はい、一徹さん。美味しそう。うわ、ラーメン来た。なんかすげえ、なんかすごいことしてるはずさんが。ごま入れた。ごま入れて、紅生姜。紅生姜も入れるんだ。うん、そんな入れるの？へえ。へえ。美味しそう。本場のバリ方。うまっ。本場だ。本場のもの食べられた。はい、ラーメンを食べてきました。マジで美味しかった。うまかった。これで水分と塩分を補給されました。美味しかった。バリカタってうまいんだな。初めてバリカタ食べた。初めて食べた。初めてです。トリちゃんは？トリちゃんも初めてだったみたいで。初めてでした。美味しかった。次はギャラクシーキャンドルに行きます。クミさんへのがワッツさんになったら面白い。やばいね、クミさん。クミさんは厳しいからね。クリニクオフ。もうビルが高くなってきたでしょ。中心地ですよ。ああ、本当だ。高い。これ左の山、鳥ちゃんの肩。やばい。やば。肩そんなすごいの。鳥山が。ほらほら、山なくなった。あ、いい感じ。今いい感じ。出すな。山出すな。バスネさんもね、本来はゆっくり寄ってたんだけど、休みが合わなかったっていう感じな。残念ね。また次回なんか機会があれば。では、キャンドルを作るにあたって、バーステンさん、アチャミさん、ソーラさん、クミさんのルーレットを回したいと思います。まず俺が作るのは、おお、いいね。じゃん、タラン。バーステンさんのルーレット私が作ります。確かにバーステンさんは何を作っても怒らなさそう。はい、アイクさんを回しております。いいよ。じゃん、アイクさんはソーラさん。アイクさんはソーラスなんです。クミさんプレッシャーやな。プレッシャーやな。2択になりました。じゃあヨッピーさん押してください。はい、スタート。はい、どっちだ。あ、アチャミさんだ。ということはクミさんワートさんだ。プレッシャー。クミさんはプレッシャーだ。これは超奥、こっち側の列の奥から4番目が空いてる。行く、この車で。行く。お願いだからぶつけないで。大丈夫。大丈夫。箱。うまい。うま
うまい、うまいね、おっさん運転、運転うまい。照れてる。やばい、ちょろい、ちょろいな。今日作っていただくのはジェルワックスと言います。色のついたかけら、これ2色皆さんまず作っていただきます。はい。それで早速色を決めていっていただいて、ちょっと作っていきます。アイクさんの俺あれするよ今日も。アイクさんが結構凝るね、こういうのやらせると。まったくアイクさんなんだから。ブラックとバイオレットとかでいくんじゃないですか。バイオレット、うん、どうなんやろ。ロイヤルブルーの方がいいんじゃない。めっちゃ。これロイヤルブルー使う？使いますよ。あ、そう？そう？決まりました。おお。おぉ、何色それやつなの。黒。へぇ、ブラック鮮やかな青になった。はい、ライトボックスね。なんかそんなデスクで、え、ね、もうちょっかい始まったちょっかい始まった、終わってんだろ。どれくらいしたい。結構ね、ちょんちょんちょんって見てます。これぐらいにする、うん、そんなに色。これはグリーン、グリーン染料ライム。やばい、これ結構濃くない。そう、入れすぎたかもしれない。すごいいい匂い。癒されますね。癒される。ヨッピーさんこっちから見ても綺麗に緑に見える。なんだ、俺が綺麗に緑じゃないみたいな。ねえ、あ、いいね、黒。黒いいね。ねえ。クミさんから。こっちも綺麗よ。めっちゃ綺麗やな、これ。あ、それ、あ、いいね、その色。ね、ちっちゃいのと、ほら。ゆっくりでいいですよ。めっちゃ小さい。職人気質よ。シュッ。大きいのとちっちゃいのと、溶けるようにと溶けないようにね。よし。どう。じゃん。じゃん。めっちゃ綺麗なこれ。すごいよ。ナピス。ナピス、あ、確かに。これ大丈夫か。ピンク。全然それでもいいと思う。これとか。宇宙感ある。宇宙感ある。ナクシ。美味しそう。ね。めっちゃ綺麗やもんね。ちょっと光の当たり方。いや、うまく溶かしたんだよ。どうや。じゃあ、綺麗だね。違いますね。すごい向きです。こんな風になるんですか。入れ方、入れ方が次第ちょっとこう混ぜてあげる感じ。その時に空気入って、そうすると気泡が出ますので。僕のグレープゼリー。グレープゼリーいいね。あ、いいよ、その黒と合う。それね、そうやろ。なんか闇っぽい。闇っぽいやろ。うん、っぽいっぽい。クミさんっぽい感じはする。アイクさんガチガチにいい色を使ってる。真剣だもん。もう本当に遊び心もなんだよ。言ってる人ボケてないからね。真面目にやってる。やっぱりガチなんだよ。ガチなんだよ。一番だってあれよ、飛び出しされそうよ。確かに。ヨキさんですか。おこの体験超楽しい。ねえ、楽しい。めっちゃ集中するこれ。楽しい。爆弾みたいになって。爆弾みたいになって。やばいね。もうマジ桜だ。いや、桜だね、これね。まあいいね、これ。最後、まあ、つかなかったった。どんどん使ってね。ねえ。すげえ綺麗だね。アイクさんが一番先にあれ入れてもらったのにまだやってるもん、これ。もうこだわりが強い。いや、もうこだわってんな、これ。売ろうとして、売ろうとしてないじゃん。あ、すいません、いただきます。待って、お茶に入ります。ものすごい結構、ちょっと長くて。あ、そうです、それすごい綺麗。ありがとうございます。先生からこの中で一番うまいと言われました。まだ言ってない。
げえ、アイスさんの。おい、それじゃあいいのか。そうっすね。すごい綺麗、この本日のスイーツ。本日のスイーツも綺麗。フォンダンショコラです。ガトーショコラですね。しっかりしてそうよね。このもうお茶。いただきます。お茶。この人。酒飲んでる。すいません。ダメだよ。なぜこれ順位つけてもらいましょう、投票制にしてね。いや、言わんだけど言わんだけどまず鳥ちゃん、うわぁ、ほら鳥ちゃんの綺麗だわ、これ。まず俺のから言っとった。なんで鳥ちゃんのあちゃみさんをイメージしたやつです。はい、ワトさんのクニさんをイメージしたやつ。全然綺麗だよ。そうだけど、カメラ越しでこれ見るのと、こっち自分の目で見るのが全然綺麗。16ポンド通りで。これも綺麗よ。これ私の。なんかここは本当綺麗に作るもん。ほら、アワイレっていう、5年やらないとこれは出ない。やってた。アワイレってその黒のこう伸び方が綺麗よ、うん。あ、これ伸ばしです。はい、伸ばしっていう。あわいれと伸ばし、2つやってますから、これ。わさん、わかるね、それ。いいね。うーわこれ、ずるいな、これ。ゼリーの時点で綺麗やった。綺麗だったね、ゼリーの時点で綺麗だった、確かに。楽しいな。2、3センチのところぐらいまで落ちていく。そうすると全体がオレンジの炎が下に落ちるので、綺麗に幻想的に光ってくると思う。十分綺麗。おしゃれやな。いい旅だ、本当にいい旅。ありがとうございます。はい、ぜひ皆さんがプレゼントするんで、僕から皆さんにプレゼント、はい、ありがとうございます。やったやった。一人ずつと、はい、お花のやったありがとうございます。ありがとうございます。嬉しいです。やった、お土産ができた。皆さん面白かったですか。はい、はい、はい、これを、バステンさん、ソーラさん、クミさん、アチャミさんにプレゼントしたいと思います。赤髪の皆さん、待っていてください。違うのが届いたらごめん。ありがとうございました。ありがとうございました。面白かったです。ホテル入りますよ。ホテル、はい、どうぞ。着いた、着いた。疲れた。いい、これ何、ほら、4人でベッドで寝ろってこと。違うよ、違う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 。左の羽根1個だけ相談するよ。嘘。なんで1個なんだろう。嘘だろ。やば。ここ開けて吐いて、一人ずつで息吸って、そこ一回吐いて息吸って。超足臭くない。誰だ。懐かしい物質の匂い、ここも封印。お疲れ様でした。お疲れ様でした。俺だけ乾杯。俺座布団や。座布団や。いる。おやすみの巻き。ニャンニャンニャンマンダン。笑っとる。